阪神なんかどうだったの、あっち行って戻ってたの、ディズニーヒーローで、あ、井上何三振か、三球三振、終わっちゃうよね。2アウトだよね。8時半に終わっちゃうね。あ、本当？すごいじゃん。
やった。1000人近く。1000超えた。もらえるの？あ、書いてある。やった。結構やった。なんで勝ったし。勝ったらもらえるポイントが上がる。でもじゃあこれさ、ここ行って神宮行ってたら両方か。でもまあ神宮どうなってたのか。何やヒーローインタビュー。いや、あれ周り囲んで写真とか撮れるの、インタビューっていうの。違う、これあの下に降りれる権利。誰でも行けんだよ、誰でも行けんだよ、会員なら希望すれば。クイズやってたよ。あ、そうなの。いや、今日は違うの。なんでここに売ってんだよ。東京ドームでプロ初勝利、今こんな心境ですか。すごい嬉しいです。見えないヒーローに行ったこのお立ち台から見る光景いかがですか。最高です。嬉しいです。裏からヒーローに行った。今日東京ドームでの先発、どんな思いでまずマウンドに向かったんですか。もうずっと練習としてきてたんで、まあ、自分で流れ止めるわけにはいかないんで、まあ、何としてでも勝ちたいという気持ちで投げました。今日は変化球、そしてカーブも試されていたんじゃないですか。そうですね、まあ、今までで一番良かったんじゃないかなと思います。さあ、旦那さん、プロ初勝利になりましたが、ウイニングボールは今どちらにあるんですか。ポケットにあります。ぜひ見せていただけますか。ありがとうございます。はい、来てます。まあ、どこにいるかちょっと分からないんですけど、見ててくれたと思います。そのご両親には何かメッセージはありますか。いや、まあ、ここまで大きく育ててくれてありがとうございます。今ご両親にも届いたことと思います。それならさん、これでプロ初勝利になりまして、さらなる活躍、ジャイアンツファンも期待していると思いますが、このままいいピッチング続けられるように頑張っていきたいと思います。これからも応援よろしくお願いします。ジャイアンツの皆様、大きな拍手を送りください。公式戦プロ初勝利、田原圭佑選手です。空いてるからね。